慰霊祭は千種区の平和公園にある慰霊碑の前で行われました。名古屋市の中田副市長らが参列し、黙祷をした後、慰霊碑に花を手向けて犠牲者を悼みました。こういうまた災害起きるかもしれませんけども、そういう時の対応ですね、防災についてですね、きちんと取り組まねばならないということに関しまして、その意もですね、改めて強くいたしました。伊勢湾台風は1959年9月26日に紀伊半島に上陸し、愛知県と三重県を中心に5098人の死者・行方不明者を出しました。